スカボローフェアはイギリスの伝統的バラットである。この歌は聞き手に以前の恋人への伝言を頼むという形式をとっており、縫い目のないシャツを作ったり、それを乾いた井戸で洗うような一連の不可能な仕事を成し遂げてくれれば再び恋人になれるだろうと語る。スカボローフェアの歌詞はバラット、エルフィンナイトに共通したものが見られ、これは1670年頃に遡る。 18世紀末には現在のスカボローフェアとほぼ同様の歌詞が記録されているが、スカーバラの詩に言及するバージョンの最古の例は1883年のものである。古いバージョンでは伝言形式ではなく、そのため地名に対する言及もないものや、伝言形式であっても他の地名に言及しているものが見られる。セシル・シャープ編曲のスカボローフェア。 歌詞には多くのバージョンが存在する。以下は男性と女性のデュエット向けの歌詞の一例である。パセリ、サージュ、ローズマリー、アンドタイムというリフレインは古いものではジョセフ・リトソンのガマーガートン、エス・ガーランドに収録されているザ・ケインブリック・シャツにすでに見られるが、これとは異なる多くのバージョンが存在する。これらは通常アンド・ゼンヒ・エル・エル・ビー、エイ・トル・ラブ・オブ・マイ・ナイシ、 これに類するクと対にされる。フランク・キッドソンのトラディショナル・チューンズには2種類のスカボロー・フェアの楽譜が収録されているが、いずれも現在よく知られているものとは全く異なる陽気でユーモラスなメロディである。サイモンガー・ファンクルの演奏などで有名なスカボロー・フェアのメロディは、イワン・マッコールとペギー・シーガーによるザ・シンギング・アイランドに収録されているものに由来する。 これは1947年に、ヨークシャーのミドルトンイン・ティーズデールの元縁校夫のマーク・アンダーソンから教わったものだとされる。しかしその歌詞は、わずかな変更を除いては、キッドソン版を丸ごと釈用している。サイモンガー・ファンクルの1966年のアルバム、パセリ・セージ、ローズマリータイムに収録された、スカボロー・フェア、英賞は、スカボロー・フェアに、 ポール・サイモンによる反戦歌ザ・サイド・オブ・アヒルの歌詞に基づき、主にアートガー・ファンクルが作曲した新しいメロディをつけた映像を対位法的に重ねている。これは1967年のダスティン・ホフマン主演の映画卒業の挿入歌として用いられ、世界的に有名になった。ありがとうございます。